アイス。了解よ。私たち。
了解よ。いよいよか。そうね。いよいよね。そうだな。よう。どうしたの？さあ、行きましょう。よろしく、キリト君。じゃあね。
があるよ。みそぎの湖。みそぎの湖？キリトくん？覚えてるならよろしい。じゃあ指輪をつけてみよっか。装備品扱いにしてと。ん？何も起こらないみたい。キリト君も装備してるよね。注意点が書いてあるよ。衣服を脱いでって、キリト君。全解除しないといけないのかな、やっぱり。絶対こっち見ないでよ。とか思ってるでしょう。だいたい最近ずっと宿にいたから、キリト君とそういうことする機会もなかったし。それに急に裸になれなんて言われても心の準備が。よし、そのまま視線は左側に固定。じゃあ湖に入るわよ。私の指輪も。あ、透明だった指輪が薄い水色になった。後ろ向いててよ、もう。
いらっしゃい。いらっしゃい。いらっしゃい。
いらっしゃい。リズベット。